いや、これマジで気持ちいい。おお、気持ちいい。エクスタシーじゃないか、もうロード画面が。ということで、前回の続きですね。まあ、その後、第5章といったところか、行きましょう。おリラクゼーションルームになってるわ。C、E、D。あれ？いつも F スタートだったよな。あ、こっちこっち。ここで始まってたから。ずれたんだ。お、ちょっとこれ、あれなんじゃないの？俺が言ってた、ホラー展開とまではいかんけど、ちょっとワクワク味がありますね。リラックスしましょうか。あ、シアタールーム的なやつね。え？主人公の影映ってないんだけど、これ。ちょっと。いや、わからん。これが演出なのか、それともちょっと、なんだろう。作りが甘いというか、なんというかな部分なのか。よくわからんけど、見ますか。雲ですね。お！あ、これは、俺がなんかアクションしたからか、今の。関係なし？進もうか。あ、博士。Hello. こんにちは、グレンピアーズ博士です。これはあなたが、長期間不在の後に監視システムに再表示されたことを示す通知です。直近に行った全ての行動を続行し、その直前に行動した実行していた行動を全て中止してください。意味わからん。頑張れってこと？ジャニター、うん、スーツ G。 あ、 A か。 A から出てきたぞ。うん、でここにあるわけだ、いつものやつが。で、自販機もあると。ドリームソーダ。買っときますか。まあ、変わってないのかな？進みましょう。の。え、あ、マジ？ナムさん！うい。家じゃん。ああ、はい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 。こういうこと？あ、ちょっと小さすぎるかも。適切な長さというか、でかさにした方がいい気がするな。こんぐらいにしようか。よい。ドリームソーダ。ええー、一発目からぶっ壊れるなんてあるかよ。オッケー。で、これは？あ？お、出口がある。はあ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 。オッケー、理解した。いや、理解してない。何も理解してない。ん？あ、理解した理解した。これを多分さらに、お、なんかあるぞ。お、フォーリーグル。あ、割れ物注意ってことか。この建物をさらにでかくして、こん中の小さいドアに入れってことだな。失礼しまーす。はい。え？グランピアーズ博士は？まあいいや。うん。入るか。ハリボテの中に。これは調べられんの？これ。そういうわけじゃない。行きましょう。なんもわからんけど。あ、博士。こんにちは、グレンピアーズ博士です。前述の、継続および停止に加えまして、直近に不安なご経験がありましたら、そちらも無視するようにしてください。すべてが心地よく治療的に戻ったはずです。そうでない場合はエラーによってこのメッセージを受信されている可能性があります。わかんねえな。とりあえず頑張れってことだろ。クラウドインサ、ああ、これ見たことあるな。雲のハリボテのやつだ。いきますか。うわっせーい。ゆっくりさせんじゃねえよ。ダメない。
こっちか。帯電しちゃうこれ。あ、コンセントか。こんななることあるかね。ねえ、なんか途中の電線が切れてとかだったらわかるけど、コンセントから抜かれてんのに。お、お、揺れてる。怖いな。お、先があるぜ。ジェンガ。ああ、あそこまで登りたいね。ん？何の音？カサカサ言うとりますけど。まあいいや。どうにかして登んないといけないんだけど。あれ、ヒント。ああ、これか。ああ、オッケーオッケー。扇風機をでかくして、その風圧で、うぅ、いいね、楽しいよ。失礼しまーす。カオシャン？濡れてるよ。うん。あ、なんか掴めた。この窓だけ掴めるぞ。でかくしようか。あ、入れそう。あ、入れる入れる。ちょっと待って、一応他にも。まあ、調べられるもんはないか。よし。もうちょっとでかくしないと入れねえか。よいしょ。このサイズでいいのかな。あ、合ってるっぽい。じゃあ入りますか。ロッカールーム。え？え、ロッカーすぎやしないか。え？あれ？なんか左右じゃないけど、この重力方向が変になってる。シャワールーム。あー。これ、こう行きそうだよね。こんにちは。こんにちは、グレンピアーズ博士です。私が書いた励みになる言葉をお読みしましょう。最もやるべきでないのは悪い面に集中することだ。それは死の檻からも、病気の痛みからも救ってはくれない。まあ、希望を持てってことだな。時間の残酷さ、人間性の冷たいから、大切な者たちの、ま、逃れ得ない喪失。何をするにしても、それにだけは集中しないことだ。うん、だから不安的な側面を気にせず、希望を持って進んでいけってことですね。ういうい、ベビールーム。まあ、いつも通りこれでかくすんのかな。多いね。特になんもない。下から見たらなんかあるわけでもないと。こんぐらいのサイズでいいんかな？あ、あーでも入りにくいぞ、これ。ちょっと待って。あー、わかったわかったわかった。まず、中くらいのサイズにして、ふいっ。あ、ちょっとできてない。もうちょっとでかくていいや。こんなもんかな。で、上に上がると。で、その状態で、俺が入れるぐらいのサイズにしちゃえばいいんじゃなかろうか。もうちょっと大きくないとダメかな。むずいな、調節が。よし、こんなもんだろう。あ、違うね。よし、これで多分俺が入れるぐらいのサイズになったから、ほい。そうね、本来一発でこのサイズにしちゃったら下から登れないから、一旦上に上がると。うん、ダクト。おい、FF7 思い出すぜ。おお。あ、はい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 。この先が、ここに繋がってるわけじゃん、ここに。だから、その出口を、こう、あ、違う。合わせちゃうというか、あ、違う。どうしたらいいんだ、これ。一旦掴んで遠くに置いて、近づいて掴んで遠く、え、あれ？これ、バグ、大丈夫？これでいいよね？これで出た時に、そう、場所がここになるから。多分これでいいはずなんだけど。ちょ、俺が小さすぎやしないか、これ大丈夫？
不安だぜ。あ、グランピアーズ。こんにちは、グレンピアーズ博士です。823の緊急プロトコルをすべてトリガーしていただきありがとうございます。将来の治療システム改善に活用いたします。おめでとうございます。とにかくあなたは正しい方向に向かっておられますので、まもなく緊急終了プロトコルを開始できるはずです。あ、なるほど。俺がこの病気というか、その何、夢治療のエラーと戦ってるわけね。でもうちょっとであんた現実に戻ってこれるわよみたいな感じ。うい。おお、なんかラスボスっぽいけど。待って、俺どこから来たこれ。ん、あ、だんだんでかくなってる世界が。なるほど。あの鍵穴をどう通るか。おお、こうしたらそっちっちゃくなるよな、自分が。こうして、例えば、あ、違う。例えばじゃあ、俺がギリ通れるぐらいのサイズにして、これをはちゃめちゃんでかくしたら、できねえかな？よし。こうなったら、うい、巨人になれるわけだ。あ、なんかもっとでかくないとダメな気がします。だから、俺はこのままでいいんだ。このクソデカドアをさらにでかく。あ、違う。そう、こんぐらい。にしたら鍵穴覗けるんちゃうん、これ。なんかあるで、これ。あ、でも覗けてもって感じ、これ。ん？あ、わかりました。こうだ。ちょっと待ってね。こうするじゃん。で、これを、ここに置くわけよ。あ、違う。これをね、ここに、こう置くわけ。置けてない。ちょっとうまいこといかんけど。あ、まあ、ここでもいいわけだ。うん！あと一旦、ちゃんとして、これを、こんな感じにして、ここにこう、乗らねえじゃん。乗せたいのよ、俺は。あ、乗った。乗ってない。よし。乗ってない。オッケー、乗った。こうすることによって、あ、俺が入れなくなってる。あれ？俺はこの状態で通れるわけだ。なんかさ、うまいこといかんかな。思ってんだけど。あ、そう、こんな感じよ。あ、これでいけそう。こうでいいんだ。これで、そこ置くじゃん。で、俺がここ入ったら、出てくるわけよ。OK。ワープ装置みたいで楽しいね。OK。あ、ちょ、入れ。入りたい。よし！え？ OK！ おい、うまくいってんちゃうん、これ。56ドリームザ・アブソリュート。絶対的リミット。わかんねえ。あー、待て！危ない。これだけはやっとかんとな。これもやっとこう。最後の謎解きは、なんか、なんだかんだうまくいった感はあるけど、むずかったですね。うい！猫になってる。かわいい。ローディング。これもう絶対読んじゃうわ。はい。あ、時間が、登ってない。進みますか。はい。
非常プロトコルを開始します。サムナスクリプト体験の終了を備えてください。10、9、8、ロードクローズド、エラー、オリエンテーションプロトコルによる、おーおーおお、分析を待ってね。え、ちょ、怖っ。進めるとこ進むか、とりあえず。おお、また結婚や。エラー分析が完了しました。あなたは恐怖、絶望、欲求不満の増加と一致する兆候を示しています。ありえません。サムナスクリプト療法はこうした感情の減少と相関することが証明されています。ああ、得意点なんだ俺が。だから治療によってその悲しさだったり欲求不満さの何解消につながるはずなのに、おめえ増幅してねみたいなことなのかな。患者のオリエンテーションが不適切でした。結論、インポッシブル、災難とかなんとか中何、俺はもう治らないわけ。お、なんか違う。患者は追加のサムナスクリプト療法を必要とされています。非常口プロトコルを実行できません。非常口プロトコルは緊急破壊されました。すべてのオリエンテーションリソースが使い果たされたため、無期限に独立してサムナスクリプト療法を続けてください。これにて標準オリエンテーションプロトコルを終了します。それでは。おお、え、怖っ。